ル YouTube ヒカキンブログへようこそ。前回の動画、趣味が僕あんまりないなっていう動画で、コメントすっごくたくさんいただいて、読ませていただきましたけれども、まあすごい迷ったんですけど、ゲームしようって思いました。もちろん軽い運動とかもしつつ、やっぱゲーム最近全然やれてないなと思って、息抜きになんか一個くらい熱中したいなって思いました。あのね、嫌なこと忘れて。そんでね、ちょっとゲームなんか最近いいのないかなって調べたんですね。で、僕が持ってるゲーム機ってプレイステーションビータくらい で、調べたらなんと3月20日にワンピース海賊無双2がプレイステーションビータでも出るらしいんですね。プレステ3だけかなって思ってたら、まさかの PS ビータにも対応してるってことで、ちょっと今から Amazon で予約しようかなって思います。ワンピース海賊無双2、プレイステーションビータ、これか、これですね。ワンピース海賊無双2初回封入特典、ワンピースフィルム Z ルフィの決戦服コスチュームがダウンロードできるプロダクトコード他同梱、バンダイナムコゲームズ。お？値段が安いぞ。そう、7140円のところ5836円。マジですか。それも配送料無料だもんね。やっぱアマゾンすげえ。注文しよう。こういうところで節約しちゃダメ。小さい頃のワクワク感を取り戻せ。この商品を今日予約注文する。これ間違ってないよな。PS3 じゃないよね。PS ビータだよね。レジに進む。ていうか本当に最近のアマゾンって簡単ですよね。これクレジット登録するとほんともうワンクリックで注文ボタンが出てくるもんね。買っちゃうよこりゃ。怖いわこれは。はい、注文確定します。ポチッ。注文が確定されました。わーい。おお、来た来た来た、メールが来ましたね。さあ3月20日楽しみです。3月20日以降届いたらもう本当にどんどんゲームしていこうと思うんで、もし買った方、僕がつまずいたら、教えてください。よろしくお願いします。それでは寝ます。バイ。ヒカキンブログに登録、チャチャ。ヒカキンブログに登録、チャチャ。